忙しい時に。大丈夫か？頼む。ヤードに知らせてくれ。犯罪者たちが突然凶暴化して、合言葉のようにアゾットと。アゾット、またやつか。兵長殿、大変です。たった今連絡が。今度は何だ。ロンドンのあちこちで殺人や破壊が繰り返されています。そんなもの報告されなくても知っている。 いえ、それがたった1時間の間に80件余りもの報告が。そんなバカな。
はあ、何これ、何が起きてんの。どうやら各所で争いが起きているようですね。それにしたってこんな一斉に、まるで暴動じゃないか。騒ぎの原因、どうやらあいつらみてえだな。超高速の主刀、すれ違いざまに一撃ですね。そんな、全然見えなかった。もともとの腕もありますが、今のは人の息を超えていますね。一体何が。お前たちは屋敷に戻っていろ。はいはい、慌てないの。俺が恋する乙女を引き止めるほど野暮だと思う。いわゆる追跡装置、バンには発信機をつけておいたから見失っても問題ナッシング。それは君に預けておくよ。それが一番必要なのは間違いなく君だから。俺たちはヤードと協力して事態の早期解決を図る。バンのことはお前に任せる。あいつが何考えてようと、あいつは俺たちの仲間だ。頼むぞ。町はこんな状態なんだ。君も無理はしないで。
それでは、カルディアさん、私が彼の元までエスコートしましょう。この強行状態、追払いをするナイトが必要でしょうから。カルディア、絶対死ぬなよ。アゾットの正体が黄昏の指揮官だと？ええ、そう本人が口にしたそうです。間違いありません。なんと、独立した機関とはいえ内部にそのような輩がいたとは。ならば我々も奴の足跡を追わねば。アレスターは今どこに？そいつは今、バンとうちのお姫さんが追ってる。信じるしかねえな。しかし、今アレスターを捕らえてもこの混乱は収まりません。それなら被害を減らすことに集中しましょう。大丈夫だって。バンだけならともかく、あの子もついてるんだしさ。陰険メガネな猛獣も心を開く最強の猛獣使いさ。つまりどういうことだ、さっぱりわからんが。うん、カルディアだったかな、彼女は。うわ、ショルメ！レオンハルト、君はもう少し色恋沙汰に明るくなるべきだね。人が生きる上で尊い感情の一つだよ。ん？さて、恋の行方はさておき、我々にはやるべきことがある。みんな話を聞いてくれ。なんかわかったのか？ああ、わかったよ。これまでのアゾット事件、そのすべてをつなぐ糸がね。彼らが狙っているのはここだ。な、宮殿。アレスターは本気でこの国を潰す気なのか？犯罪者に常識は通用しないさ。これだけ多くのデータが得られれば、
アレスターがアゾットとしてどのような命令を行ったのかは明白。彼らはこの混乱に合わせ、ヤードと軍がロンドンに散った後、政府を、いや、正しくはバッキンガム宮殿を落とす気だ。なんだと！ちょ、耳の近くで大声禁止！落ち着きたまえ。意図が分かっているなら、先回りして叩けばいいだけのこと。保証するよ。この戦いは私たちの勝利に終わる。だが。だが、なんだよ。ここまでの犯罪を引き起こす知能を持つアレスターという男。それだけの頭があれば、なおのこと理解できる。保証するよ。この戦いは私たちの勝利に終わる。だが。だが、なんだよ。ここまでの犯罪を引き起こす知能を持つアレスターという男。それだけの頭があれば、なおのこと理解できる。保証するよ。そこまではわからない。アレスターが何を考えてるか知らねえが、そいつはバンたちが防いでくれるさ。俺たちは俺たちにできることをやるだけだ。お待たせしました。ご心配なく、気絶しているだけですよ。あなたに血の色は似合いませんから。
なるほど、このタイミング、私たちをつけていましたか。カルディアさん、ここは私に任せ、どうぞ先へ。バンを救うのでしょ。あなたの幸せがそこにあるのなら、私はそれを全力で支えますよ。それに、乙女の幸せを支えるのは紳士の務めですから。さあ、行ってください。後ろは振り向かず、ただまっすぐに彼のもとへ。なぜ追ってきた？